源の茂之は、平安時代中期の貴族、家人。姓は源氏、上野大主、上元親王の孫で、三河守、源謙信の子。叔父の三位、源謙忠の養子。官位は、十五位下、筑前御守、三十六河川の一人。父、謙信が、道の区国足立軍に土着したことから、叔父、源謙忠の養子となった。村上町にて、 東宮、の平ひらの大の台頭先生を務め、その際に、最古の百首家の一つである、重行百首を栄進している。後方4年10月に、範平親王が即位すると、この衣装言となり、11月に十五石田に除赦する。遠遊朝半ば以降は、上元元年の相模ゴン森を皮切りに、シナの守る、ヒューが守る、ヒゴ守る、筑前神など地方官を歴任した。 またこの間、上元二年よりただや歌合わせや神楽元年、遠友因死日行幸和歌などに出営している。省略二年以後に、多在代に、藤原助政を頼って、畜死に下校。長徳元年以後は、陸守、藤原寂方に従って、道の区国に下校し、長宝二年に、当地で没したという。去年は周和以下の直線和が、 日衆歌衆、茂行衆に見える、茂行百首は、百首歌の中で最も古いものである。旅の歌や不遇を嘆く歌が多い。宮崎県高鍋町の東方にあった老松を見て、読んだ彼の歌、白老のより来る糸をにすげて、風に調べること引きの松の可否がある。現在、地区住民の手によって、保護管理されている。中期のないものは、尊卑文脈による。 ありがとうございます。